こんにちは。こんにちは。カメラジュンです。ピカです。ガブリエラ・レイコです。カノミンです。はい、今日はですね、3回目のレッスン、はい、アコーディオンの東京ベイ来ておりますけれども、はい、今日はですね、見てください、後ろバンカーバンカーレッスンですおちょっと楽しみ、うん、初めてやります。初めてやる、はい、初めてやります。皆さんもう3回目のレッスンで1ヶ月半経ったということになりますけど、そうですね、どうですか、練習とかできてますか？2回行きました。あ、2回行った、すごい、もう1回行きました、はい、トータル3回行きました。お、3回行きました。やばい。今日はちょっとバンカーのレッスンをして、その後パターもね、パター大好き大好き、はい、でまた打ちっぱなしでちょっと練習してっていう形でやっていきたいと思います。はい、じゃあよろしくお願いします。よろしくお願いします。まずバンカーなんですけど、まあ、もちろんこのスナッチで打ってもらうんですけど、まあ、こういうふうにコースでポイって入っちゃったなってなった時に、じゃあどうやって打っていくかっていうと、今皆さん S 持ってもらってると思うんですけど、今までの7番アイアンとか他のアイアンに比べて、一番最初アプローチやった時に軽く説明したんですけど、ここは多分一番分厚いんですよ、ソールって言われるので、この場所をよく使ってあげる。この構えた時に見えてたここのリーディングエッジっていう場所よりも、このポツって出てたところが先に地面にこう潜るように作りになってる。だからわざわざ自分でこのリーディングエッジの部分を地面にぶつけようとすると、こうやって刺さって抜けなくなりやすいんです。よくバンカーでバクるっていう、ドンっていってボールが進まない人は、割とこういうリーディングエッジって歯から刺しちゃってる人、もちろんザクっていってで抜くんで、この穴掘ったところがこう V 字みたいに掘れたんです。こうすると綺麗にボール出てにくいので、まあバンスっていうんですけど、そこをしっかりと先に地面に潜らせて、その後にこのリーディングエッジ変えると、割と砂を取った後が平行に砂が取りやすいんです。ここの面とここって土の色多分違うと思うんですけど、まずクラブをじゃあどういう風に落としてくるかっていうのを、なんとなく今のねイメージを持ってもらって、で実際に打っていただくんですけど、先にちょっと自分が打ってみるんで、はい、コースに行くとバンカーって、まあ、顎って言ってこういう高さがちょっとあって、ここから出してあげないと永遠とここから打つことになっちゃうので、ここの東京ベイのバンカー練習場結構多分高いですね。高いですよね、はい、普通はこの身長ぐらい、うん、なんでさっきのこのクラブをうまく使ってあげるためには、ちょっとまあオープンスタンスって言って左足をちょっと下げます、半歩ぐらいで、ボールの位置はまあ変わらずで大丈夫です、まあ、左足くらって自分の真ん中ぐらいに置いてもらって、フェース面は自分の打ちたい方向に構えておきます。で、スナッチなんで結構こうずれやすいんで、あんまりやりすぎちゃダメなんですけど、こうちょっとググって足を下になじます。これやりすぎるとペナルティになっちゃうんで、軽くだったら OK、 これぐらいだったら OK なんで、で、しっかりといつもよりも砂に打っていきたいんで、重心はいつものこう緩ませるって言ったんですけど、緩ませるよりはここはもう曲げちゃっていいんです。しっかりと重心は落としてあります。で、コツとしては重心を左にあった方が下に打ち込みやすいんで、ちょっと気持ち重心は左です。なんですけど、この手元も一緒に左に行っちゃうと、こうやって開いていきやすくて、ホームランとか右に打ちやすいんで、手首はハンドレイトって言って、ヘッドよりもちょっと右にして、ボールの大体この辺か、2、3センチ手前ぐらいに、さっき言ったここのへこみを打つみたいな。重心で上からこう出し上げると、あ、もう、はい、まあ、最初のこのアドレスからオープンにして、でボールの位置はちょっと左でも真ん中ぐらい、右に置きすぎちゃうと難しいんで、気持ち左に置いて重心をしっかり下げて、ちょっと足をなじませる。でクラブの手元はハンドファーストじゃなくて、気持ちハンドレイにして、ボールの手前この辺をクラブフェースをしっかりと、今なんかこう砂に当たってボールが運ぶ、これが理想的なバンカーの出し方なんで、今日はボールに直接当てるよりも、むしろバンカーは
ミスしていいですね。砂にこうやってクラブをしっかりとぶつけて、今までは多分ボールをちょっときれいに取ろうとしてたんですけど、そこはミスしても大丈夫な場所です。まあ、誰か一人がここから脱出できれば十分かなと思うんですけど、僕は全員ちょっと出してもらえるように。難しそう、相当高い。今までの感覚と全然違いますよ。違う。そうですね、今までとちょっと違います。で、バンカーは大体いつも打席とか打ってる距離の2倍から3倍ぐらい飛ばさないと飛ばないよって言われてるんで、あのグリーンで練習したじゃないですか、あそこは多分20ヤードとか、ってことはバンカーだったら40から60ヤードぐらい打つつもりで振らないとバンカーの20ヤードは出ないんです。なんで、そう、結構思い切って振ってあげていいよ。ボールに直接当ててないって分だけ飛ばないんで、しっかりと怖がらず振っていくという。はい、はい、ちょっと一人ずつ見ていきましょうか。まずは、まあ、ボールとの距離、いつも通りに一回アドレス作ってみましょう。はい、はい、で、その状態からそうです、ちょっと左足をで、ちょっとポイントとしては左足のつま先ちょっと開いておきましょう。そうです、本来だったら、まあ、ルール上このクラブを地面につけてスタートしちゃいけないんですけど、ちょっと今日は難しいんで、もうつけちゃって OK です。で、はい、そうですね。で、大体、そう、ちょっと足になじませて、もうちょっと深く取っちゃってください。はい、それぐらい。で、もうちょっと重心も落としてですね。で、一回思い切ってぶつけてみましょう。思い切って。はい。お、お、うまい。上手。終わった。終わった今日。終わりました。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様です。いいじゃん。すごい。すごい。めちゃくちゃ上手です。うん。した。すごい。で、これ撮った後もめちゃくちゃ綺麗なんで、今の感覚ですね。今打った場所から、はい、次この辺でずらして、今の感覚で、うん。で、多分1回目と2回目で、まあ、全然違ったじゃないですか。で、今のだとボールの位置大体一緒だったんですけど、はい、これ見えますか？ボールの後位置でクラブが降りてきてる場所ちょっとずれてるの分かりますか？ここの分だけ。で、今はどっちかというとそう、砂じゃなくてボールに直接当てに行ってミスした。1回目の時はしっかりボールの手前からクラブが入っていって潜って飛んだ。で、バンカーってちょっとしたこの差だけでも今みたいにちょっとミス出ちゃうんですけど、まあしっかりと打ち込む感じは綺麗でした。難しい調子になりました。1回目でできたのがでもすごいですね。ゴルフはね、謙虚じゃないとミスしちゃうんですよ。調子になったらミスするっていう。いいですね。で、まあ、こういう風に鳴らしてあげて、次の人が打ちやすいライン。はい、はい、じゃあ順番ちょっと交換で、いつものアドレスからちょっと左足を半歩引いて、はい、つま先ちょっと開きます。そうで、重心しっかり落として思い切り打って、で、今の、ちょっと顎当たって出て、あれでしたけど、まあ、ゴルフ、蹴った方すればあれで OK なんですけど、今、こう、打った後、刺さってちょっと抜けなかったんですよね。なんか無理やり今、腕っぷしで持ってった感じはあったんですけど、あれだと、この歯、リーディングエッジから入っちゃってるんで、もう少し、このトレーディングエッジって言って、裏側を、こう、潜らせて、そこからスリスリ。こんな感じ。もはや刺さってもない。そうですね、今のも刺さらずにボールだけ当たって飛んでいったような形なので、ちょっとバンカーの練習方法とかイメージ作りの練習するんで、今はこれで OK。 それ終わった後に同じミスだけちょっとないように。はい、はい、怖い。止まれば、はい、打っちゃいましょうか。思いっきり、もう、うん、ナイスアウト。 OK。 めっちゃ綺麗。すごい。今のもボールじゃなくて砂を運んで反動でボールが出たって感じなんで、ちょっと勢いは強かったんですけど、最初の頃はもう今みたいに出るだけでもう全然 OK です。うん、最初はここから入ってるんですけど、2球目がボールに直接当たって砂を運ばずにボールだけを飛ばす感じなんで、最初の好みさんと一緒。調子に乗っちゃダメだ。謙虚なところを。で、今からちょっと、まあ、バンカーの練習、結構自分とか初心者の人とかにレッスンするときにバンカーの練習としてやるのはこんな感じで、はい、山を作って、
で、ボールを最後のところだけこうやって置いといて、で、この山何かっていうと、ボールの 2,3 センチ手前からクラブを入れるって説明したんですけど、この山の最初の麓、この辺りから入れて下に潜らせてボールをこうやって取る。で、この山を崩さないといけないんで、しっかりと振らなきゃいけない。で、連続でこうやってポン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 振ってって、で、ほとんどほぼ振ってって構えたところで、今みたいに砂を打ってボールが上がっていく感覚を掴んでほしい。で、打っていくときに最初のラインから比べて見ていくと、最初と最後だけが今までのところよりもちょっと手前から入ってるなっていうのも分かります。これが全部均等に同じラインからクラブが入って砂を運べると良くなるんで、ちょっとそれを意識して。これ面白そう。これ楽しそうですね。これみんなやりたくなっちゃうやつですね山崩しゲーム。この辺から山を崩して、目標はこのラインから全部きれいに入れば、ポイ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 ってことですか。あ、そうですね、連続で打ってもいいし、ちゃんとアドレス作ってイメージ持って打ってもいいし、好きなホールで運ぶ。で、弱いと今みたいに当てて終わりになっちゃうんで、しっかりとそう振り抜いてあげないとバンカーは出ない。これくらいってことですか。もうちょっと振っていいですか。もっと、はい、全然変なところだいぶ手前から入ってくれる。お、どうか当ててきました。はい、じゃあその感じで打っちゃいましょう。同じように手前から。おお、はい、ナイス、うまい。まあ、見ていくと最後めちゃくちゃ綺麗なの分かりますか。ここ一歩前はちょっと手前、その前なんてかなり手前で、こういうふうに自分で調整して、まあ、最後打てたんで上手ですねはい、うまい。最初の頃バンカーから自信持てると全然コース変わってくると思うんで。多分これだとさっきのコミに比べてスイングが多分ちっちゃいんですよね、うん、これだとうまく出ても多分この辺にポトンと落ちちゃうんで、もう少し振っていい。そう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 、 OK、 どうぞ。あすごい、途中でめちゃくちゃ調子良かったのに、ボールが近づいた瞬間に動揺が現れて最後カツンって。なんかボール見たらボールに当てなきゃって思っちゃうんですよ ね、多分ね。心理がもうめちゃくちゃ、めちゃくちゃ分かりやすいよ動揺が。バクった分だけ今度上手に取ろうとしてね、ちょっとトップしたんだけど、やばい、これボンサで弱っいっちゃいましょうか、本番に。あ、はい。あ、でも、でも、え、これ良かったんじゃないですか。今のは、あの、ボールの運び具合は良かったです。深すぎた。そうですね、ちょっと深すぎた。多分色が急に変わってると思うんですけど急に変わってる。あの、まあ、気合早すぎて下に打ち込み行ったかなっていう感じで、最後のガブちゃんみたいにここからしっかり入ったのに思ったよりボールが飛ばなかったっていうのは、バックスイング上げたところに対してフォロースルーがちっちゃかったりするとこうサクッて早速失速しちゃうんで勢いが止まっちゃうんですよ。しっかりと上げた分だけスルッと振り切ってあげる、振り切ってあげればボールはなんか出るんですよ、ある程度潜っても。でも最初女性でいきなりここまで求めることはそうそうないんですけど、じゃあ最後に今の踏まえて打てるか、はい、山梨バージョンね。どんまいです。今多分ここの自分の右足よりも手前からクラブが降りちゃってるんで、必ずこの辺から入れるように。だからあの練習をしっかりと、まあ、時間がある時とかでもちょっとイメージしてやるだけで違う。
はい、はい、じゃあ一球勝負いきましょう。最後良ければ全てよし。そう、さっきの山をイメージしてね。イメージ大事。おお、惜しい、惜しい。振り抜きがね。そうですね、振り抜きが途中で止まっちゃった分だけ運べなかったかな。でもクラブの使い方とか入り具合はめちゃくちゃ上手でしたね。あーちょっと悔しいなぁ。ね、悔しい。あともう一回やりたいみたいなね。あ、結果オーライ。結果オーライ。これもゴルフあるあるですけど、右足はここに対してダウンスイングの着地点ここなんで、ボールはこの辺あったから、この辺から 2,3 センチ前からいられるように、さっきやったの山の練習とかをしていければ。まあ、でも3人ともいい感じだったんで、全然バンカーも苦手じゃないんじゃないかなと思います。あー、よかった。はい、バンカー練習お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでしたか？最初もうちょっといけるかなって思ったんですけど、難しいです。うん、初めての砂難しかったです。初めての砂難しかったです。やっぱ精神面的にチキンなのがめちゃくちゃ出ましたね。これ当てたいとか、これやりこう上げたい気が出ちゃって、絶対ミス。今までで一番難しかったです。調整が難しいなと思って、どうしても砂の中に入ってなんかきつくなって取れないっていう感じが難しいなと思って、まあ、コースによってもね、砂の感じが違ったりするんで、多分慣れてる人でもちょっと嫌だなって思います。そうですね、本当もうコースによって使ってる砂の種類が違ったりとか、もう雨降ったら硬くなったりとか、もうそれによって全然違うんで、まあ最初にちょっと足をこうなじますじゃないですか、もうあの瞬間でちょっともう分かるぐらい。へえ、今日の砂はあれやりすぎちゃうとペナルティーになっちゃうんですね。ライト改善とかになっちゃうんで、まあさりげなくキュッてやって、もうそこでなんか感じ取る。でも全部の砂種類で共通してるのは、必ずボールを直接打っちゃいけない。絶対砂を打ってボールを運ぶっていうのが大事なので、でも今日見てる感じして、クラブの使い方とボールの出し方は、まあ、あの山作るのもそうなんですけど、いい感じに出てるんで、あとはしっかりと振り抜く、怖がらずに振り抜く、うまく打とうとせずっていうところだけポイントですかね。多分本コースとか、まあ、ショートコースとかでまたバンカーの場面出ると思うんですけど、まあ、挑戦してもらって、実際のコースのところ打ってどういう結果になるのか、ちょっと楽しみにしてます。はい、はい、頑張ります。頑張ります。バンカーレッスンお疲れ様でした。ありがとうございました。